山田でございます。中川さんとは同級生です。初めて中川さんに会った時っていうのは、私が保育園にいる時でございまして、中川さん目がクリンとした本当にやたら元気な男の子でございました。中川さんの人となりが少しずつ分かったのは中学の頃です。いつもみんなの話し合いの輪の中にいました。そして時折ユーモアあふれるアイデアを出してその場を非常に沸かせておりました。あれから随分長い時間が経ちましたけれども、中川さんの本質というのは変わっていないと思います。元気が良くてアイデアマンで、そして自分のことよりもいつも人のことに一生懸命。皆さんどうかそういう中川さんを応援してあげてください。そしてぜひとも県外に送り出してそこでしっかりと仕事をさせてあげてください。どうかよろしくお願いいたします。